はい、今日はですね、小鳥の森、小鳥の森にね、散策に来ています。本当にね、今日はいい天気で、汗ばむ陽気ですけれども、ちょっと自然の中に入ってね、気持ちよくなっていきたいと思うんですけれども、ここはですね、本割になってるんですけれども、岡山県が管理している、公園です。森に入ってきましたけども、もう全然気温が違いますね。巨大なアベマキ、それから、向こうにはコナラかな、たくさんね、木があります。はい、この木は隠れ蓑の木ですね。この辺りの低山にはたくさん生えている木ですね。常緑樹の木です。いいですね。この木はケヤキですかね、結構高いですね、この木、すごい高さがあります。
こんにちは。はい、新津鷹山ハイキング道ですね。これからね、少しハイキング、楽しんでいこうと思います。はい、本格的にね、森の中にね入ってきましたけども、気温がねすごい下がっててとても気持ちいいです。実は風もね適度に吹いてて快適ですね。この辺の高木はヒノキですかね。20メーター以上ありますね。はい、ここは分岐ですね。また案内看板があります。こっちに行くと明治ですね。今日はまっすぐ登りたいと思います。海側のね、景色が見えるところですね。今日は景色がいいですね。よく見えます。浄土山歩きマップですね。稜線伝いに、歩いています。下の方と比べてですね、直接日差しが当たるので、結構暑いです。でもね、とても歩きやすい道です。南側のね眺望を見ながら、ゆっくりと下っていきます。この辺りはねちゃんとね、階段になってて、ちょっと急な坂ですけれども問題なく、歩くことができます。
三徳園までね、降りてきました。今1時少し過ぎたところなんですけど、約30分ぐらいかな、上まで行って帰りました。とってもね、いい空気を吸って、適度な運動ができたかなというふうに、思います。結局、ここで一人の方に会って、それ以外は会わなかったですね。この木も大きいですね。これ、ユリの木ですかね。この真ん中にね、ドーンと立ってます。あと、山帽子ですとか、ホウノキとか、杉なんかもね、あったりします。これはクスノキですかね。とっても気持ちがいいところですね、ここも。はい、ここにもね、小鳥の森の案内板があります。どうでしょうか。小鳥の森のね、雰囲気がなんとなく、ご紹介できたかなというふうに思います。ここはですね、岡山市街地からもですね、そんな遠くないですし、気軽に遊びに来れる場所かなというふうに思います。最後までね、動画を、ご覧いただきまして、本当にありがとうございます。それではまたお会いしましょう。